元気なんだよねねえ、そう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 。じゃあ行きましょうか思いますなんかいらっしゃるのかな。女子会。すごい。なんか人気なんだけどすごい人気なんだけど、なんかもうどうしたらいいのダイエット中。超かわいい。わいわいわいこれ何ちゃんのね、名前がわかんないけど。これはダメですよ。待って、かわいいわ。これまだお洋服着て、なんか人気者だ。かわいい。食べたいしてる。いる？お腹空いてんのかな。食べたいのに食べれないんだ。そうそうし始めた。
かわいい。もうついた。かわいい。あったかいね。かわいい。あー、すごいすごい。なんか落ち着いてらっしゃる。あっちはあっちで。すごい。足下にも手の上に。すごいな。すごい。何でも飲める。じゃあ、いちごミルクにしよう。いちごミルクに。ね。かわいい。手なずけとる。タピー争奪戦。争奪戦。タピー争奪戦は山田さんが勝ちの方。可愛い顔してるよね。尊い。可愛すぎ。幸せそう。手なずけてらっしゃる。